はい、ガチンコマッチョクラブをご覧の皆様、ソカジュの久保でございます。今回もね、ミスター M さんが非常に素晴らしい動画を作ってくださいました。一貫してここを何回かのねテーマっていうのは、深部感熱、いわゆる新型コロナウイルス、こちらに立ち向かうべく、もう鋼の体をね、そして免疫力をつける、その筋トレで免疫力をつけて、もうウイルスなんてもうすぐに駆逐できるような体を作っていきましょうっていうテーマですよね。とっても心強いですね。その上でマスクとか消毒とかね、まあ、いろんなこと、清潔とかっていうのを気をつけていかないといけないのかなと思いますけども、まあ、ミスター M さんね、不思議なことにと言ったらあれですけども、もうね70回ぐらいこの動画を送ってくださってて、2ヶ月ちょっと経つんですけども、100キロデブ、中年100キロデブでもできるトレーニングってことで常に送ってくださってるんですよ。何が不思議かと言いますと、なかなかね、その体重がゴーンと減らないんですよ。ね、そういうことを感じますよね、見てる方も。でもこれはね、いいんですよ、それ。いいって言ったらちょっと語弊がありますけども、やっぱりね、一気に体重って減らないんですよ。だから短期間で減るやつはむしろ危ないんですよ。健康を壊したり、生命のリスクがあったり、相当な無理をしないといけなかったりするんで、長続きせずにリバウンドってことになっちゃいます。でもまずはね、私が感じるのは、ミスター M さんの動画を見て、まずは、1分とか2分のトレーニングをやって、筋トレをやってみて、その継続という土台の上に、じゃあダイエットを始めようかなっていう風なものが乗っかってくると思うんですよ。でダイエットから入る人っていうのは、もうそのダイエットのねハードルの高さとか、体重がいつまでたっても痩せないことに焦って結局諦めてしまうんですよね。私の考え方はちょっと違っていてですね、まずは継続するマインドセットを作った上で、ミスター M さんの動画のようにね、継続するマインドセットを作って、例えばね、全然痩せてないじゃんって言われても、やっぱり立ち向かっていって、そこでしょげるんじゃなくて、今に見てるよとかね、自分のペースで痩せていくんだって考えればいいわけなんですよ。例えば1年かけて10キロ痩せる。これすごいことだと思いませんか ?1 年かけて10キロ痩せるんだけども、最初の半年は、小康状態で全然体重が落ちてないように見える。でも内在したマインドセットっていうのは、ダイエットのマインドセットができてるわけですよね。ここで、すごく大事なのは、そのマインドセット。ダイエットをするのが日課になっているっていう、その上にですね、本格的な体重減というのが待っているんではないかなと思うわけなんですよね。はい、いろいろとお話しましたけども、何ですかね、武漢熱ですね、新型コロナウイルスに立ち向かうべく免疫力をつける筋トレの方をミスター M さんの動画でご覧いただきたいと思います。動画説明欄からクリックしてご覧ください。